皆さん、こんにちは。アボちゃんの観察日記です。前々回の動画では、切り戻したペチュニアがこのような状態でした。その後、どうなったかを今回はお見せしようと思います。また、ダメになった苗もあったので、それについても反省点を振り返ります。それでは、始めます。6月8日。左のペチュニア、PW さんのスーパーチニア、ラズベリーチーズ。この時は、こんなに綺麗な苗だったのに。3日後の6月11日、株の中心部分の葉が黒ずんできました。そして、その1週間後の6月18日、こんなことになってしまい、処分することにしました。これは私の地域の6月の天気です。6月8日から18日までずっと雨。梅雨の時期で雨は割と強め。しかも、雨の合間の時は、かなり日差しの強い晴れ間。13日までは、最高気温が25度以下、最低気温が20度前後なのに対して、15日以降は、最高気温が30度以上となっている。こうした不快な天候で、ラズベリーチーズは枯れてしまいました。でも、枯れたのは、不快な天候のせいだけではなかったと思っています。実は、刺し目でできた苗が、元気に生きているからです。こちらは刺し目苗を2つ入れたもの。こちらは刺し目苗を1つ植えたものです。18日の時点で、どちらも葉の色も良く、花も咲かせています。生きているのは、刺し目苗で、枯れたのは親株です。この違いは何だったのかと申しますと、それは、鉢の大きさが違ったことだと思います。買ってきた苗の4月12日の時点で、根が少なかったので、最初は6号鉢で育てていました。黄色と赤のペチュニアは、7号鉢で植えていて、鉢の高さは3センチメートルほど違います。5月15日、購入苗を6号鉢で育てて、1ヶ月過ぎた頃がこんな感じ。5月26日、鉢からこんなにはみ出して大きくなってました。切り戻しをしていたら、株が鉢よりかなり大きくなっているのに気づきました。これを見たら、鉢を一回り大きくしようと思いませんか？5月31日、鉢増しすることにしました。切り戻してから、この時まで、私の心の中では、梅雨で雨が続くより前に、早く鉢増ししなきゃと思っていました。その時の根の様子はこんな感じでした。土はまだ固まっておらず、ほろっと崩れる感じだけど、根っこはそこまで回っていました。ちょっと不安もあったけど、鉢を大きくしても大丈夫だろうと思いました。確かに雨が続くより前の7日までは、気温差もさほどなく、雨も強い日がなかったように思います。そんな日が続けば、もしかしたら親株もこのまま成長してくれたかもしれない。でも実際は、こうなってしまった。切り戻して、そのまま育ててたらどうなったんだろう。ちなみに、購入してたもう一つのスーパーチニア、ロイヤルベルベット。こちらは、ラズベリーチーズより成長が早かったので、20日以上前の5月8日に、鉢を6号から7号に変えていました。その時の根はこんな感じでした。鉢周りの部分は、そこまで根が回っています。でも、土はボロボロ崩れてくるので、根がしっかりしていたというわけではなさそうです。6月21日の時点では、このような感じでした。1ヶ月前の1回目の見頃の頃は、こんな感じだったので、やはり、枯れなかったとはいえ、鉢増しが失敗だったと言わざるを得ません。葉がかなり茂って、根がそこまで回っていたとしても、土がボロボロこぼれるようなら、鉢増しは止めておいた方が良さそうです。
そしてもう一つの失敗がこちら。こちらは刺し目苗が小さい状態で、4つの苗を1つの鉢に植えました。4つも植えるからと、苗が小さいのに、底が深い7号鉢に植えたのが悪かったようです。1つの苗がこのようにしおれていくと、他の苗も同じようにしおれていきました。この花は根が強そうだと、勝手に思っていたのが失敗でした。小さな鉢に植えるか、もう少し苗が大きくなるのを待ってから植えればよかったと思います。とはいえ、6月8日のこの状態から、6月15日にはこうなって、6月21日にはこうなりました。2回目の見頃を迎えたようです。それぞれの花がどんな風に育ったかお見せしますね。春きらり、すもも。刺し目苗は失敗したけれど、親株は順調に成長しています。これは6月18日の様子です。この頃が株のバランスが良かったと感じています。6月21日にはもう少し大きくなっていました。花より葉が多めなタイプみたいです。ピンク色が少しレトロっぽさと和風な感じを連想させます。昭和の夏を思い出させるような感じが私はします。春きらり、きなこ。6月21日の様子です。こちらは切り戻しをした後、葉が少し黄色くなっていましたが、雨の間に綺麗な新芽が伸びて逆に美しくなりました。最低気温が20度以上あった方が綺麗に育つみたい。22日以降の雨で株の中心が割れてきているので、それが心配です。これが6月8日の春きらり、きなこの様子です。これは5月26日、切り戻し前のきなこ。もう、この時点で株が少し傷んでいるように見えます。元気がないという感じがする。生き生きとした艶みたいなのが感じられない気がする。株の中心が特にそんな感じで、茎の先端は葉も大きく育ってるから、この切り戻して出たものを刺し目にしておくとよかったかもしれない。株の中心に行くほど葉がヨレヨレしているみたい。株が丸く育っていくので、切り戻しのタイミングがわかりづらいけど、あまり株を大きくしない方がいいのかなと思います。私の実力だと、ここがこの花のピークみたい。株が元気な時の花が美しいので、もう少しうまく咲かせられたらと思いました。左、ビューティカル、サンセットオレンジ。右、ビューティカル、レッドメープル。6月18日の様子です。動画だと美しさが半減します。実物はもっと綺麗です。6月20日の様子。周りのペチュニアと雰囲気が合っていないのと、私のセンスの悪さが悪目立ちしているけれど、お花は綺麗なんです。朝、液肥を入れて吸い上げた時が一番綺麗。こっちは刺し目苗のビューティカルで、6月21日の様子。刺し目苗も順調で、花も株も親と同じように育っています。こっちがもう一つの刺し目苗です。3つの苗が入っているけど、もう株が一つにまとまって見えます。画面手前の親株と同化して見えますね。6月18日のモンローウォーク。これはペールモーブシルバー。1回目の見頃。5月15日の様子とちょっと違う感じかな。色は同じだけど、ひらひらじゃなくてパリッとした感じかな。6月21日には全体的に少し広がってきました。やっぱり大人っぽい雰囲気がすごいな。モンローウォーク、シルキーラテ。6月18日の様子。これも大人っぽい、綺麗。6月21日の様子。これも株がだらーんと伸びてきてる。花が綺麗なのに、それを活かせない私のセンスのなさが悲しい。刺し目苗も順調です。この花は癖のある伸び方をするけど、でも、それが嫌な感じにならないから不思議。モンローウォーク、
ピーチベール、6月18日の様子。3つのモンローウォークの中で一番生育旺盛です。こちらも少し癖のある伸び方ですが、嫌な感じではないです。花がとても可愛くて綺麗だけど、花の寿命がちょっと短いです。そのため、枯れた花柄が目立ちやすいです。6月21日の様子。モンローウォークは3つとも梅雨に強いみたい。どれも順調に成長しています。これは刺し目苗のピーチベール。21日の様子。2つの刺し目苗が入っているけど、もう見た目にはわからないほど同化してますね。こちらは1つの刺し目苗が入っています。最初から758に植えたけど、順調に育っています。たくさん同じ苗が必要なら、刺し目はピーチベールがおすすめかな。生育旺盛で、根がつきやすいから、即戦力になりそうだと思う。6月25日。ここ数日、梅雨で割と激しめの雨が続いています。もしかしたら、こちらのロイヤルベルベットが今後枯れてしまうかもしれません。鉢増しの植え替えが、成長にこんなに響いたのは今回が初めてです。皆さんは、お気をつけくださいね。ということで、今回はここでおしまいです。ここ近年、我が家では、夏にペチュニアが終わってますが、なるべく長く楽しめたらいいなと思っています。皆さんも、健康に気をつけて、園芸を楽しんでくださいね。それではまた。最後まで動画をご覧くださりありがとうございます。よろしかったら高評価、チャンネル登録をお願いいたします。次回もまた見てくださいね。